福井県の敦賀から大阪へ延伸する北陸新幹線の小浜ルートでは、これまで京都市内の地下深くにトンネルを通す計画について、市民などから反対の声が上がっていました。今日可決された反対決議案では、地下水への影響や工事の際、土砂にヒ素が含まれる可能性があることについて、京都市の未来に向けて重大な問題を招くと指摘しています。決議に採択されたというのは、これは極めて重く受け止めなければいけない。一方、自民党と公明党などは、地下水などへの影響について、科学的根拠に基づく説明を国側に求める決議案も提出していて、これも可決されました。